者さんのつぶやき。はい、こんにちは。小池デンタルクリニックの小池です。来週というかね、19日になると父の日がっていう感じになります。まあ、母の日に比べると父の日っていう方がどちらかというとマイナーな感じがするのは僕だけじゃないような気がするんですが、まあこういう父の日ですよね。そうは言ってもお父さん連中もやっぱり祝ってもらって嬉しくないわけはないと思いますのでね、特にこう娘さんとかね、そういった人がいればね、お父さんやっぱり娘さんとかね甘えられれば嬉しいと思いますんで、父の日とかねそういうのにかっこつけて、娘さんならねお父さんにちょっとこう甘いもの食べに連れてってとか、そういうふうにこう美味しいものでなんか食べに行こうとか、言ってあげればね、本人も、いいもの食べれますし、美味しいもの食べれますし、お父さんも喜ぶんで、一挙両得になるんじゃないかななんて思ったりもしますけれど、まあそういったね、まあ美味しいもの食べるっていうね、なんか無理やりつなげてるような感じになりますけど、美味しいもの食べるっていうのはやっぱりこうしっかりね、歯が丈夫であるってこと、歯茎が丈夫であるってことが大事になってきます。虫歯っていうのがね、まあ進行していくと、大体こう皆さんね、冷たいものが染みたりとかね、熱いもの染みたりとか、噛んだ時に痛いだとかね、そういったことを思い当たると思うんですが、まあそれ以外にもね、虫歯っていうので言うと、甘いもの。まあ例えばチョコレートだなんだとかね、そういったものもこう虫歯になった時に、他は大丈夫なんだけど、そのチョコレートなんかね、とか甘いものを食べた時の、痛いっていう痛みを感じることがありますなんてものも虫歯のね初期兆候になってきます。ですから、まあさっき言ったようにね、ちょっとお父さん甘えて甘いもの連れてってよみたいな時言って、甘いもの食べたら歯が痛い、じゃあつまんないんでね、やっぱりそういうのはね、しっかり直しといておくと、甘いもの食べても痛くないので、まあお父さんに限らずじゃないですけどね、まあそういうこう甘いものを食べに連れてってもらったりとか、食べに行ったりした時に痛いなっていうんじゃなくて、ああ美味しかったなっていうふうに食べるためには、やっぱり虫歯がない方がやっぱり美味しくね、食べれますので、そういう面でもしっかり虫歯のお手入れってものをね、しっかりしといてもらえればとは思います。でこの虫歯の方ね、まあ進行していくとね、だんだんとこの痛みの状態がまあ大きくはなってくるんですが、いわゆる寝れないような痛みなんてことになるときっていうのは、本当に中でね虫歯がかなり大きくなっちゃって、神経がこう露出してるぐらいな形、本来歯の中でね、神経がこうあるわけですけれども、露出しなければまあしみるのの程度の差ぐらいで終わってくるんですけれどね、ところが穴が開いて神経が直接外気にさらされる、露出するような形になってしまうと、これが寝れないような激痛っていう形になってきます。ですからまあこうなってくると、チョコレートだなんだとか甘いものとか言ってるレベルでもなく、本当にこうタイツのもうズキンズキンするような形とかねになるわけですが、こういう状態からで歯医者に行ってもね、結局もうズキンズキン痛いっていうのが、もう 歯の根っこが露出したりなんだりしてるみたいなことになっちゃうと、治療としても大ごとになってしまうと言ったらおかしいけども、まあ患者さんから見ると、表面から見ると歯って硬いんでね、エナメル質っていう硬い部分があるので、ちょっと削ってちょっと直してもらえればこの痛みと一緒に取れてすぐに治るんだぐらいに思うかもしれませんが、実際は一番表層エナメル質という硬さに比べて、象牙質中の部分の硬さの方が柔らかいがために、表層の虫歯の進行よりも内部での虫歯の進行の方が大きくなってしまう。ですから神経が露出してズキンズキンする、こういった状態でも歯の形自体はそのままほとんど保たれててね、ちょっとこう中央部分が黒ずんで見えるとか、素人目で見るとその程度にしか見えない場合っていうのも多々ありますね。そうするともう歯医者さんに行って削ったと思ったら、歯の頭が全部がっつりなくなって根っこだけになっちゃったなんてことになったりもするんですけどね。ですから、まあ、痛くなってから行ったらね、割とこう手遅れになるって言ったらおかしいけども、大ごとになってしまうので、染みたりとかそういう段階で、言っといた方が、
できれば、まあ、染みる前にね、ちゃんと定期的に歯医者さんに通って健康な状態を維持しておく。これがやっぱりね、美味しくものを食べる、そういったものに有効だと思いますので、ぜひね、今回のこの父の日も健康な歯でね、お父さんに甘えて連れてってもらって、美味しい笑顔でお父さんも笑顔にさせてあげれば、いいのかなと思うんですけどね。はい、そしたら今日はこの辺で失礼します。最新設備を使用した上質な治療をあなたに、福山市江南町小池デンタルクリニック。電話 084-983-0418